さん、本日はちょっと待ってめっちゃ嬉しいことがあったんですよ。家族が増えました。キャサリンかわいいな、キャサリンかわいいな、いいな、キャサリンかわいいな、かわいいな。なんでそっちがなんでね、キャサリン増えたんです。こうレーダーを不適されてそっちに行ったんです。トックキャサリンいくらだったと思う？キャサリンいくらだったと思う？もう一匹いるんですよ、実は。じゃじゃん、ドーベルマンのウィリアムです。ウィリアム二人はロイヤルドーベルマンなんです。わかります？ロイヤルドーベルマンなんです。まあ、こちらなんで白いかと言いますと、シュー好きの人が玄関に泥棒が入れないようにって飾ってたんですよ。で、まあ、いらなくなったから、お前欲しいんだったらやるよって言われて、でもちょっとすごい、もう外に何年間もいて家を守ってきたんで、彼はこけてたんですよ。こけまみれだったんですよ。こけマンだったんですよ。はい、せいこけマン。はい、せいこけマンだったんですよ。で、色を塗り直そうと思って一回まず白くしたんですね。で、やろうとしたら、その白でさえもムラになってしまって、これでこのままをこの私のクオリティ、最高クオリティで染めてしまうと、もうひどいことになりそうだなということで、ちょっと白のままにしてるんですよね。ホワイトドーベルマンということで、ウィリアムは白いままなんですけども、一応こちらがちょっと大きくて入れないな、こちらがドーベルマンオブジェで、1万6200円でございます、プラス税。わかります？まずこちらウィリアムでした。ウィリアム、こちらに置きますね。ちょっと見、あ、ほら、めっちゃイケメンだ。どんどん嘘だ、本当だ、雲だ、いいし、言えないとだって雲います。殺せ。はい、それを踏まえまして、こちらのキャサリン、こちらはレーダー、こちらのキャサリンね、ちょっとトック、そののみかちょっとトクちゃんで、このウィリアムがな、1万6200円で売ってます。10万1万6200円なので、インタノル高いって、インタノルの方高いに決まって、これ何言ってんの、何言ってんの。大きさもう一回いきますね。ウィリアムが高さが 80.5、横41、奥行き40で、キャサリンが、やめてよそれ、高さは47センチで、こう幅は75センチ、奥行き34センチでございます。じゃ、そんなに変わりない、大差ない、高さはこっちの方が大きいけど、幅がこっちの方が大きいし、ちょっとレーダーゴロンして、ゴロン、座れ、おう、いいですね。はい、同じくらいの大きさで、同じ素材で、キャサリンはいくらだったでしょうか。1万7000円、あ、1万6000円。この人は大体1万と何ぼくらい1万くらいってこと、
皆さんどうですか？いくらだと思いますか？ちょっと正解言っていきますね。まずこちら新品ではなく中古なんですけども、ここからがすごいです。本体価格5250円でございましたからの、レジにて半額からの、私その時断捨離をしていて売りに行ったんですよ、洋服を。で1500円になりました。なので2500円からの1500円引かれますからの、アプリを登録すると500円クーポンが出ますということで、1000円からのクーポンの500円引きで、なんと500円で買いました、キャサリン。イエーイ、めっちゃホーリー。でもキャサリンを中古屋さんに売った方は多分大型犬を飼っていたらしく、キャサリンの首にはチェーンが巻かれてたんですよ。何チェーンっていうんだっけな、これ。ちょっと何チェーンか忘れてましたけど、アマゾンで調べたところ、この大きさのこの同じチェーンを調べたところ、大体1600円くらいなんですって。でちゃんとこれステンレスで1600円、500円でキャサリン買いました。プラスじゃないですか、どう考えても。間違いなく1000円はプラスっていうか。でもすごいのこれ、レアレア全然大きいんですよ、このチェーンが、ね、どんだけ大型犬を飼ってたんだって、どんだけ大型犬を飼ってたんだってね、大事なことなんで3回言います。どんだけ大きな犬を飼ってたんだって。っていうことでね、ロイヤルドーベルマンがたった500円で購入できました。もうめっちゃ嬉しい、めっちゃ嬉しい。いいですね、こういう大きいものばっかり買ってきてって、お母さんにも徳ちゃんにも、他の家族にも言われるんですけど、まずないのよ、ドーベルマンのもの、ないのよ、なんかね、多頭飼い感が半端ない。で、あら、なんかいい絵だな。うん？素敵な絵じゃないですか。うわ、ロイヤルファミリー素敵。